吉田さん、おはようございます。動画を発信することってね、いろんな副次作用を生んでるんですけども、その中で今日紹介したいのはこのエピソードです。速稼塾ってのは頭金3万円さえ払えば残金は30年ローンでいつ払ってもいいですよってことを話してるじゃないですか。でも人ってね、いつか稼ぎ論になるというふうなね、いい例なんですけども、実はね、月にね、1人か2人なんですけども、月に1人か2人ね、残金を一括払いしてくれるんですよ。つまり27万とか、まあ人によってはね、残金があと15万なんでってことで、あと残り全部払いますみたいな感じなんですよ。で、まとまった金額がドンと入って、速稼塾の頭金以外も支払い終わって完済っていう方がね、月に1人か2人出るんですよ。で、これっていうのはおそらく私がね、発信し続けているから受け取る瞬間がそこに生まれて、あ、そういえば速稼塾にお世話になったなぁと、久保さん頑張ってんだなぁと、うん、確かに稼ぎ論になったら払ってくださいって言ってたな、俺稼ぎ論になったじゃん、あ、本当にありがとうみたいな感じでね、もう本当に誠意を持って払ってくれると思うんですよ。で、中にはね、毎月毎月3000円とか5000円みたいなのをずっと払ってくれる方とかもいるんですよ。で、支払い計画表をこうね、添付して、あと何回ですとかね、なんかこれ支払い終わったら、なんか寂しいですみたいなねなんか不思議な感覚になりますよね。でもさすがに数千円払いだったら振込手数料がバカにならないと思うんですけども、まあけどね、でもその方はそういうふうに決めて無理なく払うとかね、例えば月に3000円払う方っていうのは月に3000円以上の利益を上げてるっていうのが私からはね、ちょっと確認できるんですよね。もしくは儲からないまでもすごく楽しんだとかためになったっていう風なね、まあ非常にビジネス的にはすぐに売り上げを上げてもらいたいんだけども、でもそういった頭の中に刻まれた情報とか考え方とか解釈っていうのは、将来究極の選択肢に迫られた時にね、必ず生きると思うんですよ。まあですんで、私はね、そういう意味でも情報発信続けてよかったなと。例えば3年前に支払いが始まった方、いまだに情報を受け取り続けてくれる時に、3年前に有効だったものが今ね、有効じゃなくなってるものもあるんですよ。その代わり3年前では考えられなかったような新しいものに私が取り組んでいて、それを発信することによって、これをやってみよう、今はこれだよねって感じで、これっていうのは3年前に一括で払っていたら、もしかしたら今ね、受け取れてない情報だったかもしれないですよね。そういう意味で言うと、私はね、このね、頭金3万円30年ローンっていうのは、30年間緩やかにつながるという、そういった今ね、意味も持ち始めてきたなと思ってるんですよね。で、今日こうやって動画を撮るときに、たまに残金を払ってくれている人が月に1人か2人だけでもいるってことが、まさに今回のテーマ、メッセージになるわけですよね。だからこの頭金制度で長期支払い、10年とか20年とか30年の支払いコースってのは荒唐無稽なようであったんだけども、なんかこれが王道になってもいいかもなっていうふうにも考えてますね。で、通常そのコンテンツ販売とかっていうのは最初の支払いがでかいんですよ。で、最初の支払いがでかくって、それに最初の数ヶ月で疲れちゃった人って、そのコンテンツが離れちゃうところもあると思うんですよね。もうゴリゴリだみたいなね、また動画を見続けたらまたセールスがかかってくるみたいな恐怖もあるでしょう。でも私の場合は確かにたまにセールスしますけどもね、そこでセールスの手法としては、もう一括払いもしくは分割払いが済んじゃった方は大幅な値引きね、9割値引きとかしますよみたいなね、 95% 引きとかやりますよと。でもまだ残金が残ってる方は定価で買ってください、もしくは速稼塾の塾生さん特別価格で買ってくださいみたいな感じで、やっぱりその立場で、いろんな選択肢をね、私としては設けてるかなっていうところなんですよね。まあでも特徴的なのは、頭金さえ払えば30連のでもいいよっていうのと、あとね、頭金ですらない人っていうのはそれなりにやっぱり交渉してくださいと。最初のカリキュラムとして、まずは支払いが難しい場合はどうやって支払えばいいのかってことを自分なりに考えて計画表を送ってくださいみたいなことを、こちらからね、カンニングをさせてるわけなんですよね。通常こういうのって私が言わなくても、それぞれの方がここは交渉してみようとかね、値引きをお願いしてみよう、分割をお願いしてみようみたいな、それぞれ自発的に考えて、それでダメだったらしょうがないっていう話なんですよ。例えばドリアカに入りたいなと、120万ちょっと分割ないですかねとかね、それからなんで儲かったら払うじゃダメなんですかとか、ちゃんと
やれば儲かるとこなんでしょみたいな、なんか、うん、ね、あのこう買い手目線のものでもあるんだけども、確かに一理ある、それは相談じゃないですか。なんかね、儲かる塾、儲けさせる塾に入りたいってことは、今お金がないのは分かってるわけなんで、じゃあなんでお金がない人から何十万とか、場合によって100万以上のものを最初にぶん取っちゃうんですかっていうふうな疑問質問っていうのは確かにあるわけなんですよね。それに対してこちらからの発信としては、まあ分割も考えなくもないんで、確かにこの金額はあのきついよねと、しかもお金がない人が学べないような金額つけちゃったよね、だからまあそこは和解しましょうと。こちらとしてもみんながみんなね、お金がなくって一括払い無理ですって方ばっかりじゃないのは分かってるんで、その人その立場に合わせた支払い方法とか、でも逆にその支払い方法に甘えて残金をね全然払わないとか、しかも自分の頑張りがもうねできないんで貴重なコンテンツをやらないとかっていうね、うん、せめてやってダメだったらごめんなさいと、こっちにもコンテンツの不備があったかもしれないっていうことで妥協するところあるんですけども、そもそも商品購入して使ってないみたいなね、これ例えればなんかねシーマを買いました、1回も乗ってません、3年経ちました、金返せって言ってるのもんですからね。いや、ちゃんとシーマに乗って楽しんでいろいろとね思い出作って、それで楽しんだ元を取ったと思えば残金返せとは言わないでしょうと、シーマのね支払い料金700万800万返せって言わないでしょうと、乗らないのはあなたでしょうみたいなねまあそんなちょっと例えとしてはちょっと変ですけどもね、そんなことにもあるのかなと。まあ、まさに情報コンテンツってのは難しいのは、情報って受け取ってみないと自分がこなせるかどうかっていうのは非常に分かりにくいんですよね。でもそれっていうのは、昨日ラーメン食べに行ったんですけども、ラーメンも同じでね、金額が小さいから気にしてないだけでも、ラーメンを1000円で注文しました、初めて行った店ですと、食べてみました、なんかちょっと俺の口に合わねえなと思ったら、いやいやこれで打ち出してるんで1000円くださいよって話じゃないですか、店にしてみりゃ。たまたま自分のその瞬間の食感に合わなかったからといって、もしくは食べきれなかったからといって残りを返せっていうのは妙な話で、それはラーメンを売ってるようであってね、そこに在籍する時間とかこの店に入店して縁を持ったってことに対してもお金を払ってるんじゃないかなっていうふうな、まあ店舗を経営した方としての解釈はあるわけなんですよね。だから全員が全員満足することではないですよって、食べ物なんで、もしくは情報コンテンツなんで。でもそれも込みで覚悟してお支払いいただくっていうところなんじゃないですかと。支払って体験してみた、食べてみた、でも結果自分の気にそぐわなかったから、味覚にそぐわなかったから詐欺なんだとかね、儲からないんだとか美味しくないんだっていうのは、それはちょっとわきまえてなさすぎだなっていうところもあるし、プラス販売者としては、まあでもね試してみないと分かんないようなものを売ってるところもあるんで、そこは妥協したいとなと、申し合わせていかないとなと。確かにパーフェクトなものをね、100% 完璧なものを売ってるわけじゃなくて、人によっては合わないかもなみたいなのがあるんで、だから無料コンテンツをたくさん出してどこまで徹底的にサポートできるか、結果的に儲からなくてもこっちとしてはやるべきことは全部やったんですよみたいなことがね、買う前に分かるように表現発信していくことが大事なんじゃないかなと思いまして、今回の動画にさせていただきました。じゃあ他のね情報発信者の方、コンテンツをセールしている方、ここまで熱心にやってますか。売る前、売った時、売った後ね、億万長者合宿すでに3年以上、ね、商品売った後にこのサポート動画をやってると、すでに億万長者合宿に参加した人ですら見てないですよ。でももう億万長者合宿に参加してない人が見てますよ今。何なんですかこれ面白いですね。いってらっしゃい。